皆さんこんにちは。今回は3000万円自己投資する人生学校が数千冊の本を読んで総集編としてまとめてみます。今日の動画はすごいですよ。この動画1本に人生学校の全てを込めました。有料級です。早速人生学校的目次からいきましょう。人生を楽しいものに激変させる究極の3つの手順。絶対やってはいけない人生が楽しくなくなる究極の5選。人生を楽しくする究極の方法ランキング5選。人生を楽しいものに激変するための方法についていろんな本がありますが、この動画をご覧いただければ究極に大事な部分についてほぼ網羅されているはずです。それぞれ簡単に見ていきましょう。人生を楽しいものに激変させる究極の3つの手順。1、自分の徹底的な分析。2、志を持つ。3、緊張と弛緩を繰り返す。自分の徹底的な分析。あなたが心の底から望んでいることは何ですか？何よりもまず最初にしたいことは自分の徹底的な分析です。本当の自分を掘り起こして知る必要があるんです。その一番簡単な方法は何かというと、寝る前に自分に質問するなんですね。例えば、自分が本当に望んでいることは何？とシンプルに質問すれば OK です。寝る前に1回質問しただけで翌日出てくる人もいれば、1ヶ月くらい続けているとある時日中ポンと出てくる人もいますので、寝る前10秒を使って質問してみることをお勧めします。本格的に自分の分析をしてみたいと思った場合は、過去動画世界一優しいやりたいことの見つけ方を参考にしてワークをやってみるのもいいですよ。2、志を持つ。志とは簡単に言うと目標のことです。中でも少し大きな目標を持てると楽しさもそれに応じて広がります。自分だけや自分の家族だけという世界から少し視点を広げて地域、都道府県、日本、世界へと今の自分がすでに影響を与えているんだと信じて行動することで視点やアイデア自体が変わってきます。また100年後など長期的な視点で考えるとさらに今の行動が変わってくるはずです。このように少し広い視点と長期的な視点で考えれば考えるほど楽しみが増えていきます。人間は自分の限界を広げて超えていこうとすること自体に快感を感じるようにできているからです。その上で今目の前のことを一つずつやるのです。坂本龍馬は日本を今一度選択いたし申し候という言葉をお姉さんに宛てた手紙に書きました。自分の家族だけではなく日本のこと、そして100年以上くらい先のことを考えて行動していたのかもしれません。孫正義さんは19歳の時人生50年計画を立てていました。現パナソニック創業者、経営の神様と呼ばれている松下幸之助さんは250年先のことを考え未来のビジョンを語りました。今はこんなに小さな町工場だけど250年先は松下電器の力で日本の国を楽土にする。他にもソニー創業者の森田昭夫さんといえばスティーブ・ジョブズが尊敬していた人ですが、こういった昭和時代の経営者は国を良くし国民の生活を良くするという広い視点の考え方を持っていたのです。少し広い視点と長期的な視点で物事を考えるようにすると、毎日自分の命を何に生かそうかとメラメラと情熱の炎が燃えてくるようになっていきます。緊張と弛緩を繰り返す。いつかリタイアして南の島で悠々自適に暮らしたいなんて思った経験ありませんか？ですが実際に経済的に成功した実業家がリタイアして数ヶ月くらい経つとつまらなくなってまた仕事をし始めるというケースが多いんです。これどういうことかというと、仕事に明け暮れ常に時間に追われるような強い緊張状態を続けていると次はリラックスしたくなります。だから仕事をしない完全リラックス生活を目指します。ですが、いざ仕事を辞めて完全リラックス状態で自由時間が24時間になると物足りなくなって充実感がなくなるのです。自由時間がありすぎてリラックスしすぎても充実しないし、自由時間がなさすぎて
緊張状態が続くのも充実しないのですね。ある研究では自由時間が1日5時間以上になると幸福度が低下するという結果が出ています。また自由時間は2時間から5時間までが幸福度が高いことが分かっています。ちなみに自由時間が長くても自分にとって生産的な時間として使えた場合は幸福度は落ちません。では結局充実感があるのはどんな状態かというと、自分にとって適度な緊張と弛緩を繰り返すという環境なんですね。もし今生活が完全に安心安定している場合は適度な緊張を入れるようにします。例えば新しいことに挑戦するなどですね。するとより充実感が高まるはずです。逆に常に頑張りすぎていて緊張感が強すぎる場合は合間に適度にリラックスタイムを入れるようにします。すると生産性が上がって結果的に1日の生産量も上がります。ちなみに長寿の地域を調べるとある共通項がありました。それは何かというと、少し苦痛を感じる運動としっかり休息しているです。若返りも緊張と弛緩の繰り返しなんです。だからこそ適度なストレスで緊張を、適度な休息でリラックスを、これを繰り返すことが人生の充実感を最大限に高めて元気に生きる秘訣と言えそうなんですよね。ちなみに心臓は生まれてからずっと緊張と弛緩の繰り返しですよね。つまり生きるということは緊張と弛緩の繰り返しそのものとも言えそうです。絶対やってはいけない人生が楽しくなくなる究極の5選。1、心配口、泣き言、悪口、文句を何度も言う。2、愛のない人と関わる。3、過度の性行為。4、やらされている感で行動する。5、3つの間違った考え方。1、心配口、泣き言、悪口、文句を何度も言い続ける。言葉にはエネルギーが宿っています。ポジティブな言葉のエネルギーを出せば、ポジティブなエネルギーが返ってきて、ネガティブな言葉のエネルギーを出せば、ネガティブなエネルギーが返ってくるというとてもシンプルな世界です。心配だと思ってもいいので、心配なのよと言葉に出さないように気をつけます。これだけでもすごい大きな一歩です。できれば人が聞いて元気になるような前向きな言葉を振り絞ってでも言った方がより楽しい人生に近づきます。中でも感謝の言葉はオキシトシンという幸福物質が脳内から出るので、自分を幸福にすると同時に聞いた人も幸福にしてくれます。ありがとうとか感謝していますなどは幸福物質を出す呪文のようなものと言えそうです。感謝の言葉を繰り返して人生が激変したという人は本当にたくさんいます。2、愛のない人と関わる。愛のない人と関わりながら自分が愛のある人になることは簡単ではないはずです。なぜなら人間は関わっている人の影響を少なからず受けるからです。あなたがどんなにいい言葉を言っても否定してくる人って必ず出てきます。そういう人とは距離を少しずつでいいので話す必要があります。少し冷たく聞こえるかもしれませんが、愛がないと感じる人と距離を離すことで、愛がないと感じる人自体がなぜ人が離れていくんだろうという大切な気づきを得るチャンスになる可能性もあるんです。お互いのために距離を適度に離せるといいのですね。3、過度の性行為。個人差がかなりありますが、過度の性行為は心身にとって良い方向へ働きません。エネルギーを消費しすぎてやる気がなくなったりする可能性があります。何事も偏りすぎるとバランスを崩してしまいやすいですよね。4、やらされている感で行動する。人生は自分で選択している、自分がコントロールしているという感覚があると、たとえ失敗してもストレス度が全然違ってきます。だからこそ、もし人に言われて何かをやる場合でも、自分が承諾して、自分が選択して、自分に得られるメリットがあるからやるんだという書き換えをしていくことが大事なんですね。例えば、朝会社に出勤するなら、朝起きて会社に行かなければならないという思考から、朝起きて会社に行くことで収入が得られると自分が得られるメリットのために自ら会社へ行くことを選択すると、自分が人生をコントロールしているという感覚を持てます。人間は誰でもやらされてやるのは地獄の苦しみなんです。5、3つの間違った考え方。
完璧主義、人に嫌われてはいけない、他人の価値観に合わせて生きる。完璧主義、完璧な人は存在しません。私たちはそもそも完璧でないからこそ学んでいるわけです。不完璧主義者でいいやと思えると、相手のことも自分のことも許せて楽な人生になりやすいですよ。人に嫌われてはいけない、人類全員に好かれないと思っていると苦しくなってしまいます。むしろ自分にとって苦手な人、自己重要感を奪うような人にはむしろ好かれない方が良い場合もあります。人に嫌われても全然いいんです。もちろん全員に嫌われるような人を目指すというわけではないですよ。他人の価値観に合わせて生きる。自分の価値観ではなく他人の価値観で生きることほどパワーが湧いてこないことはありません。価値観は10人十色、全員違います。どれだけ偉い人の言うことでも自分と価値観が合っていないのであれば、自分の感覚を大事にする方が間違いなく楽しい人生になります。まずは自分の価値観を知り、自分の価値観に沿って生きる。それだけで十分です。あなたも私も明日生きてる保証などどこにもないのですから、あなたの命は期限付きという限られた大切な命なんです。人生を楽しくする究極の方法、ランキング5選。第5位、前向きな人と関わり、後ろ向きな人と距離を置く。人生がなかなか楽しくならない場合は、自分の考えを変えようと努力するよりも、前向きな人とただ関わっているだけで勝手に変わっていきます。特に尊敬できる人の場合は、その人が言ったちょっとした言葉で人生が激変することがよくあります。君は将来一角の人になるよ。そんな一言で人生が変わるなんてことはよくあります。後ろ向きな人とは距離を離します。昨日よりも今日、少しだけ距離を離すを繰り返すことで1ヶ月経てば随分離れます。例えば返信のスピードを少しずつ遅くするというだけでも距離が離れていくはずです。第4位、1週間単位で期限を宣言。行動を繰り返し、昨日の自分を超える。昨日の自分よりも一歩でも進んでいると感じられると、毎日が楽しくなります。中でも1週間程度の期限はやりやすく、1ヶ月で4回期限があることで、かなり生産性が上がります。やってみるとわかりますが、最終的には1日1日を最大化するということに行き着きます。そのためには、数字化して記録することで、自分がどれぐらい進めているかを視覚化できると、モチベーションが下がりません。今日一日どれくらい進んだかなどを日記、手帳、Google ドキュメントや Google スプレッドシートなどに残して、小さな目標を達成した自分にご褒美をあげる習慣ができると、人生がより楽しくなりやすいですよ。第3位、理想の言葉を唱える。言葉から変えるのが最も簡単です。最初はぎこちなくても構いません。もし楽しくてしょうがない人生にしたい場合は、楽しくてしょうがないと自分のように言ってみます。練習しているうちに、だんだんとなぜ楽しいのかの理由を脳が勝手に探すようになって、いつの間にか本当に楽しくなっていきます。同じ現象でも楽しいと言っている人は楽しい現象として捉えて笑い、楽しくないと言っている人は楽しくない現象として捉えて辛い表情になってしまうのです。ある居酒屋さんに入った時、店員さんの肩が個室ののれんに当たって外れ、落ちて人生学校に当たりそうになったのですが、偶然のれんが店員さんの肩に乗ったままの状態になりました。それを見て、素晴らしい演出ですね、と笑ったのですが、現象としては自分の頭に落ちてきて危ないという感じでした。もしのれんが私の頭に当たっても、おそらくですが、ストライク、上手ですね、なんて言って笑っていたと思うんですよね。楽しくてしょうがないと普段から声に出していると、同じ現象でも楽しくてしょうがない現象に見えてきてしまうんです。はい、完全に変な人です。第2位、好きな運動をする。朝散歩など、散歩、好きなスポーツ、武道、ストレッチなどをすることで、日常で頭脳だけを動かさず、体も動かす時間を取れると、ストレスに強くなって圧倒的に充実感が増します。適度な運動は血流が良くなって、考え方も前向きになって、落ち込むことが少なくなっていきます。週2、3回でもジムに行ったり、銭湯に行くというのもおすすめです。ちなみに人生学校は最近銭湯へほぼ毎日楽しく行っています。第1位、3つを捨てる。人、こと、
物を捨てます。苦手な人と距離を置き、苦痛すぎることをやめ、不必要なものを捨てるのです。まずは自分にとって根本的に心地よい人、心地よいこと、心地よいものだけの環境に一旦思い切って変えてみます。そのためには引っ越しをするつもりで環境を大胆に変えてみるというのがおすすめの方法です。ちなみにこれら3つを捨てるときに一つの大事なポイントがあります。それは感謝して手放すです。やってみるとわかりますが、無駄な出費や無駄にしてしまっている時間も減っていきます。無駄を捨てれば1日あたり90分くらいの時間って意外とできるはずです。まず自分を守れるリラックスできる環境を作って、その後適度に緊張できる要素を自らの意思でバランスよく取り入れていく、そんな繰り返しが人生を最高に楽しいものにしてくれるのではないかなと思います。おまけです。クンバハカ法、鏡暗示法、安城太座法。人生学校は中村天風先生3点セットと呼んだりしますが、効果絶大な方法です。クンバハカは肛門を始終締めるという方法。鏡暗示法は鏡に映る自分の眉間を見て、お前信念強くなると言い、安城太座法はブザー音と静寂を繰り返す音声を聞くという簡単なものです。人生学校はついでにやるというのが好きなタイプで、仕事をしながら安城太座のブザー音を聞いたり、トイレの鏡に映る自分を見て、小声でお前信念強くなるなんてつぶやいているやっばいやつです。もちろん周りに聞こえないようにつぶやいていますよ。こういった実践が好きな方はついでに試してみると良いですよね。不必要な恐れが減ってエネルギーが断然高まっていきます。興味のある方は中村天風先生の過去動画を見るのも良いと思います。おまけ2です。自分に正直に嫌なものは嫌と断る。自分がいい気分でいられることを大事にします。わがままなようですが、世界中であなたを守ってくれる最終的な人はあなたです。たとえ今は信じられなくても、あなたには今の状態そのまんまで価値があります。生まれてから今まで生きてきただけで価値があるんです。基本的に人に喜ばれる頼まれ事はやるといいのですが、嫌すぎるのに我慢に我慢を重ねてやることなんてないんです。その方が機嫌よくいられますからね。公式 LINE では潜在意識を書き換えて自分が持つ本当の能力を 100% 引き出して望み通りの豊かな人生を手に入れるための魔法の習慣を無料でプレゼントします。動画下にある概要欄から公式 LINE に登録してしばらく先になると思いますが、次回の無料配信を楽しみにお待ちくださいね。無料でも有料級の配信をします。このチャンネルではあなたの人生を望み通りに近づけるために役立つ情報、真理を追求するための本のまとめなど、有益な情報と感じるものだけを厳選して、10分程度でわかりやすく約1週間に1本配信しています。メンバーシップでは3000万円以上自己投資して学んだ内容の濃い動画全160本以上が、今でしたら本1冊分の値段で1ヶ月間視聴いただけます。ピンときた場合はクリックしてみてくださいね。最後までお聞きいただきましてありがとうございました。人生が楽しくないと感じたときはいつでもこの動画を開いて元気を取り戻すきっかけにしてみてくださいね。それではまたお会いいたしましょう。ご縁に感謝いたします。